タロ散歩チャンネル。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ということで、日本最北端の駅、稚内駅に来てしまいました。この後あれです、折り返し、これ本延行きになるんですけど、このまんま一つ隣の南稚内で今日おりますから。ただなんかそれだと締まりがないんで、まあ、せっかくだから、じゃあね、せっかくだから、じゃあ最北端まで来てやろうと思いまして、稚内に来ちゃいました。まあ、ざっくりちょっと駅前を見て、そしてまたすぐ折り返しましょうね。もうあれですよ、おとりネップからは私一人でしたよ今日は。なんかだから列車の中はね、なんか本当にもう我が家のように広々と使わせていただきましたけど、まあほとんど真ん中の席に座って寝てただけですけどね。そう、到着する列車はあるども、稚内駅を出発する列車はこれがね、今日の終電ですから、おそらく終電の利用者は私一人なんじゃないかなという気もしますけれども。そう、稚内駅はここに線路がずっと、埋まっていまして、もともとは10年前にここ建て替えになるんですけれども、建て替える前は、ここまで線路があったっていうね、その印をここに残しています。日本最北端の、何ですか？日本最北端の線路ということで、まあ、実際使ってないですけれども、まあ、ここまでしばらくの間は使われていたという、そういう歴史がありまして、でよく見るとさらにまだ線路が伸びてるんですよね。あちらの方を見ますとね、もううちのチャンネルでも何回かお伝えしました稚内ドーム、そう、かつてはあちらの方まで線路が伸びていて、あそこから連絡船がサハリンに向かって走っていました。まあ太平洋戦争が終わって日本が戦争に負けたそのタイミングで、この稚内と大泊っていうところに行くんですけれども、稚内大泊航路も廃止になってしまいましたけどね。それまではここに稚内桟橋駅というのがありまして、そう、このちょうどこのおしゃれなドームのところに列車がねついていて、でそこからすぐに連絡船に乗れるっていう風になっていたみたいです。ただ今日は稚内がメインでもないんですよ。本当に稚内はついでに来たという感じなんです。泊まるのに都合が良かったって、ただそれだけですけれどね。今ビデオカメラで撮ってるんですけども、ビデオカメラの電池もちょっとね、温存しとかないと、あと2時間半持てばいい方かなって感じなので、これはね、本当にメインのところまでバッチリ撮ってきますから。で、携帯のね、スマホのバッテリーもとりあえず今 90% ぐらいまでなったかな。なんか充電が、そう、名寄で充電したのがなくなりかけて、でさらにたまたまそう残っていたモバイルバッテリー2号機のやつの充電を、ちょっと残りを使わせてもらったらうまいこと戻ったんで、だから宿に帰るまでにはまあまあ大丈夫でしょうという感じかな。こちらの方には稚内公園か、稚内公園の子こんな近いんですよね。この辺の坂を登れば行けますし、まあ、車でも行こうと思えば行けますけれども、冬の間はどうだったかな。そしてあっちの方ね、私は行ったことはないんですけれども、フェリーターミナルがありまして、利尻礼文方面、利尻島礼文島に行くには、あのフェリーターミナルから行くというのがベタな行き方になっております。あ、そうそう、軽くちょっとね、でもね、なんか腹ごしらえっていうか、軽くなんかお腹の中に突っ込みたいですよね。稚内駅のいいところはですね、我らが北海道民の心の成功マークがあちらの方にあるんですけど、ありがたいです。ちなみに実際名寄から18切符じゃなくて普通にお金を払ってくるといくらぐらいになるかっていうとですね、この上の方ですね、4,510円、まあ、特急料金つけると6700円ぐらいするってことで、私は今日ね、これをね、こう滝川と
深川の間860円プラスして、で本来の18切符1日分2410円使って3270円ですか、3270円でやってきました。そうだから特急に乗ってくるよりも、名寄から特急に乗ってくるよりも半額できたっていう感じなんですよね、札幌から。で今日はこの南稚内に、今日はこの南稚内が終点になって、明日はこっからスタートさせます。明日の行き先はですね、まあ黙っておきましょう、明日の朝お伝えします。ちょっとあの名寄で買った時のあの残骸も残ってるんですけれども、まああの海苔巻1本と普通に紅茶1本と買いまして、これをちょっとつまみながら隣の駅まで行こうかなと思います。まあ、今回はね、稚内駅は今回これでおしまいですから、明日は南稚内からもう出ちゃいますんで、南の方行っちゃいますんで、ようこそ最北端の町稚内へということで、やってきまして、北緯45度25分、これでも札幌とあの緯度は2度しか違わないんですよね。でも2度違うんですよね。そしてこれ20時11分幌延行き、これに乗ります。まあ、さっき乗った列車は多分もう扉開いてると思うんで、それに乗っていこうかなと思いますけれども、よっしゃと。あ、アナウンスがもう幌延行きですっていう風になってますね。また誰も乗っていないこれに乗りますけど、とりあえず、ね、私また一人かな、一息だけですけど、まあ、さっきのところでいいですか、ゆっくりちょっと。あの、まあ、なんだってここはね、テーブルがあるのがいいんですよね。紅茶と、すいません、汚くてね。そしてね、あっさりとネギトロのわさび入り、ネギトロわさび入りのね、のり巻き。よいしょ、これを軽くつまめば、そうですね、まあ、一息だから数分で着いちゃいます、出発してから。
まあというわけで南稚内駅に到着しました。今日はねここがゴールです。明日はここからスタートするという形になります。でそう今日のね目的地はでもねこっちじゃなくてあっち側の方の道路をまっすぐ行って曲がったところなんですよね。どう行ったらいいのかな。踏切が、あ、でも踏切の音があそこに聞こえるってことはあそこを使っていけば行けますね。大丈夫ですね。あ、すいません、ありがとうございます。 あっち側の道路って、はい、あそこの踏切からこういった方が早いですかね。こっち側、どちらに行くんですか。緑湯さん、緑湯だったらそっちの方が近いですね。ですね、あ、はい、わかりました。すいません、ありがとうございます。やっぱり、ね、こっち側行った方が早いということなんで、こっち側行ってさっきのあの鳴ってた踏切のとこをこう曲がっていけば良さそうですね。でその前にね、のど飴が欲しいですね。もう一日中あの前の日に気合い入れてのど飴の袋2つ買ったのに全部忘れてきたというね、失態を犯しましたんで。そう、ただねそののど飴を売ってるねツルハ薬局、あのツルハドラッグがあそこにあるんで、ちょっとあそこ行ってのど飴だけ買ってそれから行きますか。というか地味にね、そう稚内駅とかその近辺は何回か来てるし、こうやって動画でも何回かお知らせしてるんですけども、その一つ南の南稚内駅っていうのはそう地味に初めてなんですよね。町としては あっちよりもこっちの方が割と栄えてるらしいっていうのは誰かが言ってましたけれども、ただ今ひっそりとしてますけれども、一応言ってきますけど、あくまでこれあの日曜の夜だということだけはちょっとご了承いただければと思います。赤信号になってしまいました。ここの街は良くないですね。私の目の前で赤信号になりやがる。あ、ということでツルハドラッグ、無事にのど飴を確保することができました。まあ、これで明日一日大丈夫ですね。で、家ち帰れば2袋何たってありますから。お、なんかね青信号ですよ。ありがたい。もうさっきごめんなさい、ケチョンケチョンにけなしてしまってすいませんでした。まあ、こういう街並みはどこでもあるんですね。あの南稚内駅の本当にすぐ近くですけれども、なんですか、飲み屋街っていうか居酒屋街っていうか繁華街っていうか、あんまり繁華繁華してる感じはしませんけど、繁華街っていうか、それよくね特急宗谷の窓から見て気になってたのは、こう南稚内駅のあのこっから見て反対側の方のこちらね、高いところにも何らかの建物があるんですよね。あそこは住宅街なのか、それとも何か別な施設なのか、それはちょっとわからないですけども、まあ地図見たらなんかわかるでしょう。まあそれはともかく、どっかからあると思うんだよな、踏切が。あれかな、多分この道まっすぐ行くとなんか突き当たりが大きな道っぽいんで、そちらを頼りに行けば行けそうですね。踏切がありました。どうやらここをまっすぐ行けば大丈夫そうですね。あのついついね札幌の人間の感覚として一応列車が来るんじゃないかなと思ってビクビクしてるんですけども、多分ねさっきの列車が行った後はもうあれしか来ないんですよ。なんだっけ、なんかサロベスがめちゃくちゃ遅い時間に来るとかそんな感じなんで、 3,4 時間は来ないはずなんですよ。今日のメインはですね、あの緑湯っていうね日本最北の銭湯のあるところに行くんですよ。でそこにね、ゲストハウスがあって、で1泊2500円で泊まれるっていうんで、あの稚内にあれがあったら、あの快活クラブのようなネットカフェがあればそこに泊まりたかったんですけれども、あのないんですよね。何年か前まではあったような気がするんですけども、あの閉店になっちゃったみたいで。ちなみにね、そうあのお風呂が併設されてるっていうか、お風呂もあるんですけれども、お風呂はですねなんか450円だとプラスすれば入れるみたいです。あ、すごい、いろんな路地裏があっていろいろ見て歩きたいんですけれどね、なんとで充電が、まあいいか、充電はギリギリまで使っちゃっていいんだ。あ、どの辺かな。ああ、なるほどね、こっからだんだん小高くなっていくんですね。この道の一本挟んでこっち側にあるみたいです。で、まあ、そこの信号曲がれば向こうに行けるみたいなんで、
曲がってそこの坂を登らないでまた左に入っちゃえばいいみたいです。で、まあ、ここに川が流れてるんでなんかクサンル川ってカタカナでクサンルって書くんですけどクサンル川っていうのを渡ってでちょっと行けば多分あるんじゃないかな。これ春のベチャベチャした雪の積もり方で結構これね滑るんですよね。ちょっとねうっかり滑って転んでたあのタロ散歩チャンネル最終回とかちょっとならないように最果ての地で、なんかここで死ぬわけいかないんでね。ありましたありました、ここだ、ここです。ゲストハウス緑湯さん、すいませんちょっとあの物が雑然と置いてあるんですけれども、ゲストハウスでこんな感じで借りることができました。あの本当になんか家の部屋の一角をこう宿泊用に提供するみたいなそんな感じで用意された部屋という感じ でも何畳ぐらいかな。この広さに布団がボンと置かれてこれだったら結構快適だと思いますよ。そこらのホテルよりだってこれあの2500円で泊まってますからね。で2500円と450円プラスしてお風呂どうぞということで全部で950円なんですよ。で、まあ、あとはもうねなんか何にも構わなくてあのご飯はあのお風呂のところに惣菜とかあとのなんか飲んだりとかすることができるからそこでどうぞっていうのと、あと近所の方にセイコーマート北海道民の心のオアシスがあるんでそちらの方でね食事を買うこともできますし、あとねなかなかいいなと思ったのがこれこれこれ Wi-Fi が飛んでるんですよ緑湯さんで。そうのような感じで結構ねいいんじゃないかなと思います。あとは好きな時に上がってもらえれば全然いいですよ、鍵を開けときますからということで、私明日は朝の5時ぐらいに出ないとちょっとね予定が全狂いになってしまいますんでね、まあそっちの方で行ってみたいと思います。まあということで今ねこういうふうにビデオカメラ充電のケーブル挿してるんですけれども、多分ねどうかな、本来であればこの辺にねランプつくんですよ充電してる。でそれがもう全くねバカになっちゃってつかないんで、もう充電のあれは切れてんじゃないかな、何分くらいかな、あとね16分で終わっちゃいますねこれね。ただね替えのバッテリーは持ってきてるんでそれが多分2時間ぐらい使えるんじゃないかなと思うんですけど、ちょっと挿してみますか、せっかくですから。見づらいんですけど2時間20分あるので、そうメインところだけこのビデオカメラ使わせてもらえればまあギリ持つでしょう。そして今使ってるこのスマートフォン、これもねきっちりちゃんと充電しておけば明日はそう困ることはないと思うんですよ。ただねモバイルバッテリーの2号機はちょっとねこの USB の C タイプじゃないんで、あれねもうカラッカラにしちゃったんで、あれをね充電し直すことができなくなっちゃったっていうのはちょっとこれね私の誤算だったんですよ。ただねこっちの方をね今がっつり朝までに充電することと、それからスマートフォンをきっちり充電することをやってしまえば午前中まで、まあ、スマホが持ってればあとは帰るだけだし、まあ、最悪岩見沢で出る電車を1本遅らせればまあいいかなって気がするんです。ただまあ6時ぐらいに帰りたいんでできるだけねそうしたいかなというふうにあるんだけども、ちょっとまあいろいろその辺を考えていきたいと思います。まあということで、そうこっちの方でお金を払ってしまえばお隣の緑湯さんのお風呂はこれを使ってくださいということで、まあ実際こっちでお金払ったんでこれ渡せばいいってただそれだけで、向こうで払うかこっちで払うかで向こうの方に食べるもの結構あるらしいんで、という感じでした。まあ、ということで今日はここでゴロゴロして5時ぐらいに出るから4時ぐらいに起きれればいいかなって感じですね。なんか今10時ぐらいなんで、まあ 5,6 時間寝れるでしょう。寝れればね多分寝れませんけれども、緑湯さん、入浴しました。日本で一番北にある銭湯、最近リニューアルしたっていう話ですね。まあ、450円で入れるっていうのと、結構ね、アットホームな感じで、フリードリンクとかなんか食べるところとかもあって、なかなかいい銭湯でした。営業時間がお昼の3時から、夜中の1時までっていうふうにね、結構遅い時間までやってるのもありがたいですよね。
で、そう、このね、緑湯さんのお隣のここがね、ゲストハウスの入り口だったんですよ。なんかさっきね、その中からね、入ってどこ食べどこ食べってやってたんですけど、こっちだったみたい。よいしょ。緑湯さんでね、そう、お惣菜が売ってて、しかもね、割とね、半額でね、いろんなもの売ってたんで、結構ごっそり買ったんですよ。これ、プラスチックパック1、2、3段かける2で、6個分買いましたけれども、でもね、これね、半額に、半額を重ねて、全部でこれ400円ですよ。で、上の方にね、ちょっとね、この魚が2つあるんですけれども、こっちがソウハチガレイで、こっちが桜松の醤油煮だって言ってました。これ明日の朝ごはんということで、まあ列車の中で食べましょうかね。まあとりあえずこれで本日の行程が全部終わったかなという感じです。まあ、札幌から出発して、まあ、動画自体は滝川からスタートで、滝川と深川の間はそう時間的に、特急乗りまして、で特急乗って深川から今度は普通列車で旭川で、旭川から名寄で、名寄から稚内で、音威熱風からは私一人の貸し切り状態で、もう実家のような安心感でキハ54に乗ってましたけれどね、十分にくつろぐことができました。そしてそう、あの旭川から、まあ、標津とかワッサムで、まあ、まで行かれた、TK ライナーさん、菊和さん、まあ、今回もありがとうございます。本当に昨日ね、あの TK ライナーさんに DM 差し上げて、それで、まあ、実は菊和さんもいらっしゃるんだって話を聞いて、まあ、急遽ね、あの3人で集まることになったんですよ。まあ、また機会がありましたらね、なんか今度はいろんな企画とかも考えて、なんかやっぱりこう、なんかあれですよね、なんか見てる人もなんか楽しめるような、そういうよう な, なんか動画の紹介の仕方とか、いろいろ模索ができればなと思います。なんか一人じゃなくて、なんか複数だからできることみたいのを、なんか やってみても面白いんじゃないかなと思うんで、まあ、なんかうまい、なんか面白そうな、なんかことを思いついたら、その時にまたお話ししようかなと思います。まあ、ということでね、じゃああと、あの今12時ぐらいなんで、まあ、あと4時間ぐらいは寝れるかなという感じですね。まあ、ということで、じゃあ本日もご視聴いただきましてありがとうございます。とりあえず一旦じゃあ、あの本日の動画はここまでにしたいと思います。もしかしたらちょっとそのまま続くかもしれないんですけど、まあ、その時はその時でよろしくお願いいたします。ではどうもありがとうございます。また明日よろしくお願いします。今回もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、いいねボタン、ぜひよろしくお願いいたします。Twitter、Instagram、太郎の雑学カフェもやっていますので、ぜひ登録してください。家庭教師の生徒さんも募集しています。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。ご視聴ありがとうございました。